全面に配置されている図形をクリックします。描画ツールの書式タブをクリックします。図形の塗りつぶしをプルダウンし、その他の色をクリックします。ダイアログから透過性のゲージを右にドラッグして、図形の透明度を変更します。OK をクリックします。 図形が半透明になりました。前面に配置されている図形をクリックします。描画ツールの書式タブをクリックします。図形の塗りつぶしをプルダウンし、その他の色をクリックします。ダイアログから透過性のゲージを右にドラッグして、 図形の透明度を変更します。OK をクリックします。図形が半透明になりました。